はい、こんにちは。日本改革党くつざわです。おとといの自民党部会で LGBT 法反対多数を執行部が封殺した大事件を池袋で周知凱旋、してまいりました。私的には大事件であります。まあ委員会やりますよね。総務委員会とか教育委員会とか、清掃委員会とか豊島区にもあったんですけれども、委員会の多数決でですね、賛成じゃないや反対多数をですね、委員長がひっくり返してないんですよ。ありえねえ。そんなことは委員長がやったらまあ懲罰だろうな。数十年前にですね、国会で委員会で賛成を示していたのに本会議の採決で反対したなんていう議員がいまして、これ懲罰委員会かかって除名になったっていう事件もありまして、まあ議員やったことある人だったらこれが大事件なんですよ。周知凱旋してきました。自民党が大嫌いなテレビ局は全くこの事件を報道してない模様。私テレビ持ってないんで確認できないんですけど、してない模様。新聞でもですね、自民党部会で了承されたされてねえよ、思うんですけれども、そんな風に書いてるそうであります。多分テレビの人間は自民党を叩けることよりも LGBT 法によって社会が混乱することの方がお好みなんでしょうね。そっちの方がいいや、今下手に自民党叩くなみたいな指令が下ってんだと思いますけれども、LGBT 理解増進法なんですけれども、16日明日ですね、自民党総務委員会通過後、公明党などと協力して速やかに国会提出される見通しだそうであります。小野田君議員によると、総務委員会は全会一致じゃなくちゃ通過しないんで、一人でも反対する議員がいたらば通過しないそうなんですけれども、で全会一致になった、総務委員会で全会一致になった法案の賛否採決は党議拘束がかかりまして、自民党議員でいたいならば総務委員会で決まった通りに反対か賛成か票を入れろみたいになるそうなんですけれどもね、とってもとっても全会一致になりそうもねえな、通過しそうもねえなって思うんですけれども、自民党執行部は反対多数でもこれも封殺っていうかねじ伏せるつもりなんでしょうか。サミット開幕の19日までに間に合わせる、国会提出間に合わせる方針だそうであります。岸田総理は進んでるとご満悦だって、朝日の記事なんですけどもね、一般判断です。現行法でもあらゆる差別が認められていないのに、この法律に何の意味があるのか。現行法っていうか憲法14条ね、もう80年も前にあらゆる差別は許されないってなってんのに、なんで新たに、LGBT ばっかり今から女性を名乗っておくか、何考えてんだって、何たぐらんでんだって話なんですけど、女子風呂行きたいのかな、思っちゃいますけどもね。当事者が大反対している法律、さすが少数決で部会長一任の岸田、民主主義の敵、俺ゲイだけど同性婚も LGBT 法も反対だよ。岸田がサミットでいい格好をしたいだけの法律、与党も野党もこんなくだらないことで時間使いやがって、わしは女性、法案いよいよ大詰め、女子風呂入り放題になる夢のような法案、言ってそんなに入りてえか女子風呂、おっさんたち、入りたいっすか女子風呂、縮こまってなくちゃなんないっすよ、ドキドキしながら、そんな入りてえか、岸田これでサミットで威張れるな、パヨも岸田ならいいかとなり始めている。与党も野党も
こんなのに夢中になって時間を無駄にして何やってんだ。厚労省天下り NPO が公金チューチューする利権になるだけ。 LGBT 当事者がこんな法律いらん、むしろ邪魔って言ってんのに、なんで外野の政治家がノリノリなの。なんか利権でもあんの。あります。厚労省天下り NPO が小中学校にビラを大量に送りつけてアウトリーチ活動しましたと強弁して4000万円公金チューチュー。これはコラボの事例ですね。LGBT 法成立後の流れを解説いたします。議員の経験からまあこうなるだろうな、予想したことです。この通りになるとは限らないですけど、まあこうなるでしょう。厚労省LGBT 理解増進事業やります。支出比率は国が1/2、県が1/4、市が1/4としまーす。東京都豊島区ウィース、厚労省、はい東京都さん、23区の分で2億3000万ね。東京都、確かに受け取りました。都が1億1500万円付け足してこれを23区に配分すると。豊島区 LGBT 理解増進事業やるって国と都から1500万円降りてきた。これに区からの500万円付け足して事業総額は2000万円と。でも何をやればいいんだか全然わかんねえよ。何理解増進って何やりゃいいの。社団法人 LGBT 理解増進会、厚労省の紹介できました LGBT 理解増進事業で お悩みではありませんか。ノウハウがあるうちが受けましょうか。会長や理事は元厚労省の専門家だし、大学教授やテレビ局幹部もいるし、顧問に自民党の稲田先生、新藤先生、古谷先生などもいらっしゃるちゃんとした団体ですが、豊島区、そういうことなら2000万円ポイー。社団法人年に2回理解増進のための講演会と4回の勉強会を行いました。講師はうちから派遣しました。有料ですけれども、教科書も古谷議員編纂のうちで用意しました。適当な授業報告をする。豊島区 OK、 来年も頼むと。豊島区としては持ち出しは少ないし、2000万円だけど自分では500万しか出してないし、上から押し付けられた授業で別に区のための授業でもう何でもないんで、やる気ゼロ、厳しく監督する気もゼロと。これコラボの事案ですね。これが世の中の社団法人や NPO がやってる公金徴収の典型のスキームですね、システム。もちろんこれらは厚労省官僚の天下りやらメディアの退職者やパヨ学者の受け皿になります。さらに顧問の稲田先生、新藤先生、古谷先生も本が売れたり講演会に呼ばれたりで儲かっちゃう。細野モナを理念法だから罰則とかないから、できても大丈夫とか言ってたんですけど、一般的にはね、じゃあいらねえんじゃねえの、な理念なんて、って思ったんですけども、まあ、そんなんでも向きになって作りたかった理由がこれですね。狂犬病予防事業だなんつって、集会所とかでブツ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 注射しますけれども、狂犬病法に基づいて、予防法に基づいて行う事業ということで、法律できっと事業やんなくちゃなんないですよ。だから LGBT 理解増進法ができたら LGBT 理解増進事業っていうのをやんなくちゃなんねん。余計な事業を増やすとそれにたかる、連中が大喜び。法律できたらチューチューできっから、2000万円の事業といっても全国に自治体は1724あるんで、たちまち数百億円規模になりますね。2000万円で済めばの話ですよ。これがね、4000万円、5000万ってだったら、もっともっとね、トータルではなります。流れた金はですね、反日活動、フェミ活動の資金になると。さらにですね、パヨ知事だの、パヨ市長だの、パヨ区長はね、LGBT 理解増進法に基づき、我が自治体では LGBT 差別禁止条例を制定する。LGBT 擁護委員会を作って監視させる、差別を監視させる。じゃあ委員長は民間人の〇〇さんね。これにはパヨ学者であるとか
まあ、あの厚労省の元官僚であるとか、まあ、適当に選ぶんですね。委員選出は〇〇さん一任とかにして、〇〇委員長ですね、うっしゃー、年間数千万円ゲット、天下り詐欺ですね。ここでも公金収集発生と、かくして税金はどんどん上がり、庶民の生活は苦しくなり、公金貴族は増えていくと、税金の無駄遣いを監視する野党議員があれらでしょう。もうどうにもなりませんよね。野党もおこぼれ預かりたいんだもん。コラボなんかはすっかりあの共産党が乗っ取ってるみたいですけども、安倍総理亡き後の自民党に全く期待できないので、維新あたりがね、あの躍進して数減らせばいいのにな、日本改革党とかさ、今やりたい放題だから少しピリッとするようにね、自民党がね、自民党は崩壊するなんてあの言ってる人いますけれども、次の選挙でだいぶ数減らすよなこれ、って言ってる人いますけれども、いやもうあの崩れて腐って臭い汁出てますって自民党ね。朝日新聞、 LGBT 理解増進法案が自民党内の会合で事実上了承されたことを受け、これ、多数意見を押し潰したことを朝日新聞は事実上了承で呼ぶみたいだな。LGBT 理解増進会顧問でゴリゴリの利害関係者の稲田朋美議員、法案に反対意見もあったが、しっかり受け止めた上で了承するという結論です。嘘つくんじゃねえよ嘘。了承するなんて、あの反対してる議員誰もいねえよ、こんなの。多数意見潰されたっつって怒ってたよ。嘘つくんじゃねえよ稲田議員。一部修正はあったものの趣旨は全く変わっていない。男性が女子トイレに侵入することはない。厚労省がそう言ってる。厚労省はそう言うべ。そりゃ天下り先欲しいんだもん。一般反応、裏切り者絶対許さない。見返りは大臣ポストかな。反対数が事実上の了承なのか、この人はどうなってしまったのか。ゴリ押しを大きな前進とかバカですか。反対多数は、ね、事実上了承って言っとねのける朝日新聞と稲田議員、なんだそれって話。ゴミマス各社もそうなんですけど、韓国政府もよく使うですね、事実上。これを聞いたらうんって疑わなくてはいけないですね。魔法のワードというか基本のワードですね。パヨ対策、パヨから防衛するための基本のワード、事実上。朝日は LGBT 法で日本がめちゃくちゃになる匂いを嗅ぎつけてですね、稲田議員を応援してんでしょうね。わざわざ取材に駆けつけてさ、普通で言ったら自民党の一議員なんかわざわざ話聞きに行かねえのに、一部修正は性自認の文言削除だそうであります。これが入ってるとね、何でも自称できちゃいますからね。アメリカのテレビ番組でですね、 LGBT 法反対の白人男性コメンテーターがですね、どうして私はレズの黒人女性ですって名乗っちゃいけないんだ、そういう自認だって言っちゃいけないんだって言ってですね、LGBT 法賛成のですね、おばちゃんを絶句させてましたけれども、趣旨は変わっていない。稲田議員の目的はですね、別に中身なんでもええわ、理解増進法事業が始まってですね、おこぼれもらえればなんでもええわ、中身なんかだったとしたらですね、 LGBT 理解増進事業開始の大義名分ができた趣旨に変わりはないっていうことになりますね。わかりやすいな。最近ではですね、実年齢は38歳だが私は28歳と自認しているなんていうトランスエイジっていうやつらも登場しているそうであります。私もですね、75歳と自認してるんで年金ください。病院も2割負担でいいよね。こうなる予感がします。ダメだこれな、早く世の中まともにしないとさ、おかしくなるよな。だいたい LGBT の人って5% いるっちゅうんですけど、 5% のためにですね、 95% が合わせる生活っておかしいだ、思いませんか。誰一人取り残さないっつったってさ、誰一人取り残さないっていう概念がそもそも間違ってると思わない？聞こえはいいけど、そう言っとけばなんかいい人に思われるから言っとこうみたいな、誰一人取り残さないは間違いと、私は断言します。
例えばですけど、癌細胞は取るべき、癌細胞も取り残さないなんてことになったら大変なことになるからね。私もあの肺がん切ってますからよくわかりますけども、日本は超個体で、日本人全員で1個体なんだから、誰一人取り残さないじゃなくて、なんかあの悪くなっちゃった部分は切除し、あの刑務所を送ったり切除しないといけない、思っております。誰一人取り残さないは間違い、大嘘、ありえない、そんな理想を語ってんじゃねえ、そんなことは神様にしかできない、って、思います。枝野幸男大スキャンダルや病気でない限り途中で変えずに総選挙までは一人に預け、政権を取らなければ次は別の人にやるシステムにすべきと、一回預けたら代表コロコロ変えるんじゃない、で、政権取れなかったら、まあ、取れっこないんですけどね、変えるべきなんて言ったそうであります。一般判断、無能がなんか言ってる、選挙のたびに交代やんけ、誰もやりたがらなくて泉がいやいややってんのに、人材いなくて同じメンバーでぐるぐる回すだけやん、そして誰もいなくなった投資より先に透明がかわいそう、そんなこと考える前に政策考える、いつも LGBT 法、同性婚、外国人参政権という政策を前面に出して選挙を戦って惨敗を繰り返してますけど、これは自然消滅する流れ、みんなお前には言われたくないって思ってるよ、敗戦の将、戦を語らず兵を語らずだっけな、まあそうだね、試験なんですけど、まあ政権取らなければ交代、代表交代、支持率 3% から 5% うろうろしている立憲がですね、政権取れる見込みは全くないんで、選挙のたびに党首交代ってなりますね。恥知らずの公明党を除いてですね、党首は大体あの衆議院議員が務めるんで、立憲衆議院議員97人で回すことになりますね。全員が党首やるまでにはいかずに、立憲が消滅するのが先なのは、まあ、間違いないところであります。参院地方創生委員会で伊藤武志共産議員、マイナカード保険証制度を撤回しろ、申請漏れで保険が受けられない無保険の国民が大量に生まれ、保険制度の根幹を揺るがすと、マイナカード保険証にすると、大量の無保険者が生まれるから撤回しろ、なんで根幹を揺るがすのかわからない、地方創生委員会じゃなくて総務委員会とか厚労委員会で言うべきことじゃねえのかな、思いましたけど、マイナカード持ってない人は別に申請してですね、資格確認書っていうのをもらって、それを保険証の代わりにするんだって、現行の保険証は廃止、忘れるのはその申請のことらしい、その申請を忘れた人が大量に発生して無保険者が大量に生まれて国保が根幹から崩れるって言ってるんですけどね。一般判断です。顔写真付き保険証がよほど都合が悪いようで、ちょっと何を言ってるかわからないそうだよね、マイナ保険証にしたら、大量の無保険者ができるって、ちょっと何言ってるかわからない、忘れたんなら仕方ないやろ、気づいた時点で申請すりゃいいじゃん、申請できない事情でも。共産党支持者って認知症の方ばかりなんですか、そんなにね、大量に申請忘れちゃうって。保険証を使い回せなくなるもんな。ちゃんと払ってたら無保険になるなんてありえんだろ。保険証忘れても後日確認で大丈夫なんだから、無保険にはならんだろ。共産党、保険証に顔写真がついたら使い回しができなくなるだろうな。とは言えないんで、まあ、変な理屈こねて、飛躍したこと言って極端なこと言って、ではあの使い回ししないといけない人種ってどういう人種だって話なんですけど、数年前ですね、あの中学派が50年もかくまってた大阪なんとかって人を逮捕されてましたよね、50年前にあの火炎瓶で警官を殺害したとかなんとか、ずいぶん長い期間かぐまってたな、かぐまってた方も大変だよな、50年に一度も病院にかからなかったわけないですよね、一箇所の病院だったら、一箇所の病院に一回しか行かないんだったら
全額負担、後で保険証持ってきます。とりあえず全額10割払っておきます。でもいいんですけれども、何回も行って、毎回全額負担では怪しまれちゃいますよね。そこで年齢が似た人の他人の保険証を使うと。貸した人間は同じ病院使わないようにすれば、なかなかバレないと。あとは不法滞在者が考えられますね。顔写真付き保険証にされるとまずい。共産党のはそういうのもかくまってんでしょうがね。だから大量に無保険者っていうのがね、伊藤武氏、無保険の国民が大量に、無保険の非国民が困るの間違いでは。まあ、共産党がですね、撤回しろって言ってんだから、推進が基地なのは言うまでもないことであります。こいつら本当に日本人のために決して働かねえね。外国人とか犯罪者のために一生懸命働いて、なんか飛躍したこと言って笑われてますけれども、ちょっと何言ってるかわかんない。パヨゴって難しいですね。前提が あれだからね。というわけでメール党員さん大募集中であります。動画説明欄もっと見るをクリックしてもらって、そっちからご登録ください。毎日届くメールを読むだけで知性が磨かれます。本当かいう人は取って最初の1ヶ月無料ですんで、とりあえず騙されたと思って、私に騙されたと思って、登録よろしくお願いいたします。デトックスジャパン。